はい。します。ごめんなさい。注文。あ、そうこれ。はい。本当。録画。はい。これやってない。これやってない。これいけるの？アドミンで入ってない。本当ですか。じゃあ入る。ごめんなさい。ちょっとお待ちください。今録画の準備をしてますので。はい。はい、始まりました。はい。では今日のランチョンセミナーを始めたいと思います。今日のランチョンセミナーは第237話、第2弾、教育部における e ラーニング事例。はい。教育学部における e ラーニング事例というタイトルで、西本さんにご発表いただきたいと思います。西本さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。4期生の西本と言います。前回からだいぶ間が空いてるんですが、第28回に、似たようなやつをやったんですが、それに続いての、e ラーニング事例というのを紹介させていただければなと、考えています。5分ぐらいでいいですよね。はい、10分まで。はい。一応続きということなんですけれども、前回、前回ぐらいですかね、八塚先生がされたeポートフォリオでも出てきたと思うんですけれども、教員養成系大学学部っていうのは、今必修化された教職実践演習っていうのを必ずやらなきゃいけないということになってますので、その中で教育学部では e ラーニングに取り組みましたということで紹介させていただきたいと思います。現在教育学部で組織的に取り組んでいる e ラーニングはおそらくこれだけだと思います。あとは個別に先生方が勝手にやっているという状態だと思います。で、今回の e ラーニングなんですけれども、学部共通ということでカリキュラムを立ち上げてあります。カリキュラム自体は教務委員会、学部の教務委員会がワーキングを作ってその中について検討されて、一応3コマ分だけ e ラーニングをしましょうという形で構成されまして、それをちょっと、私が一緒に入って作らせていただいた部分と、ほとんどもう大体、指示通りに作ったという形ではあるんですけれども、3コマ作ったということになります。で、学部としてこの、4年次全員必修というのはかなり大きな事業になるんではないかなと思います。e ラーニングでやったのは多分初めてです。で、3つの中身なんですけれども、1つは、以前教育学部で取り組みました現代 GP というもので、アサーティブですね、コミュニケーションスキルに関係するコンテンツなんですけれども、それを一つ e ラーニングとして取り入れましょうということで、そのまま移植させていただきました。で、新規に2つのコンテンツというのを立ち上げまして、1つは学級通信の作成ということで、これ、教職実践演習の目的の中にもあるんですけれども、教育的な愛情とかですね、子どもたちの理解とか、そういうところに関係するということで、学級経営に関係する内容として学級通信の作成というコンテンツ、もう一つが4年生にあたって今までの教員養成での学業を振り返るという意味があって、2年生、3年生で取り組んだ教育実習について振り返りをさせて、実際に教職実践演習の中で模擬授業というのをやるんですけれども、その模擬授業の授業案を作成するというコンテンツ、この3つを作ったということになります。で、その教育実習の振り返りとか、教育実習の振り返りですね、その中でチェックリスト、ちょっとこれ、原本を探しきれなかったんですけど、おそらく南部先生が作られたチェックリストなんじゃないかなと思うんですけれども、そのチェックリストのデータが、学部としての、なんていうんですかね、すべての学科のデータが取れているので、結構面白いデータじゃないのかなと思って、このデータなんか使い道ないかなというのを考えているというところになります。で、一応、教職実践演習3年目になるんですけれども、これだけでは足りないだろうということで、今、教職実践基礎演習というのが立ち上がろうとしていると。で、2年次履修の科目になるんですが、来年度開校してですね、でもすでにもう今年から使い始めているので、ちょっとしたコンテンツは作っている状態になります。スライドを用意してません。最後おまけなんですけど、個人的にやっている事業ということで、
10人程度の講義なんですが、観点授業とジグソーを組み合わせたような授業というのをやったりしていますというのの紹介になります。一応以上でこのスライドの紹介になるかなと思います。はい、西本さんありがとうございます。それでは皆さんご意見ご質問はいかがでしょうか。平岡です。知ってます。はい。小林さん。いやなんかいつもはあんまり最初からその位置とか嫌なんですけど、今回は蓋が違うので、ぜひその位置を知りたいなと。これそのうちリンクないでしょ。そうかないのか。じゃあそうか。前回見てないって話ではあるんですけど、前回6年前ぐらい前に出てます。要は教育学部では、基本的に GP ですね、教員性 GP という形で大学院で不登校に対する、対応方法について取り組みましょうという中で e ラーニングのコンテンツを作りましたという話と、現代 GP、現代的なニーズに対応するためのホニャララという中の GP でやったエルココロシステムの開発というのがありまして、そのアサーションですね、実際使い回しコンテンツというところをスライド1個作ってますけれども、これは現代 GP で開発したコンテンツをそのまま持ってきて、ちょっと今風じゃなくて法令とかが変わってますので、そこら辺をちょっとSME と話して修正したというものになります。使い回しコンテンツもいいですか？そうですね。はい。使い回しコンテンツっていうのは使い回せるものは使い回せる。いやもちろんそうですね。我々の根本思想です。システムとちょっとこれがですね、現代 GP エルココロ学習プログラム開発すごいですね。開発が2回入ってますけれども、基本的にはレッスンモジュールというのを使ってやったものになります。基本的にフルオンラインというとあれですけど、非同期型のコンテンツになりまして、ストレスマネジメントに対しての学習ということになります。で、左側にあるのが、一つのコースの中身ですね。で、e ラーニング教材というのは、上から序章、1章、2章、3章ってあって、当時は自己テストまで作ってたんですけれども、今回はもう自己テストはしないということだったので隠したい。で、例えばこの1章とか2章とかいうのをクリックしていただくと、この右側のやつですね、間にクイズが入ったりしてて、レッスンモジュールに沿って学習を進めていくというような流れになります。で、真ん中にあるスライドをちょっと大きくしたような形ですね。全体的に小さくて申し訳ないんですけれども、こういうものを作ってたので、移行したと。当時、ムードル 1.6 で立ち上げてたので、今だ 2.2 とかですので、若干レッスンモジュールでトラブルがあったこともあるんですけれども、なんとか持ってこられました。これは、すみません、ちょっと聞き直したかもしれないですけど、教習員になりたい学生が使うものですか？教職実践演習自体がですかね。そもそも。はい。教職免許を取る人たち必修です。で、これを、その中の一つのコンテンツとして入っている。そう含まれてる。こういうストレスマネジメントが必修として入っている。これ学習者に対して、当然学習者も必要ですけど、そもそもこの現代 GP で取り組んだのは、教師が子どもたちの、変化に対して対応するためというのがもともと。そうか、ごめんなさい。ちょっと今、どっちかなと思いました。これだって僕がちゃんと把握しきれてなかった。両方必要だと思います。ストレスフルな関係です。はい、そっちの印象もあって今大変だから、あらかじめそういう対処みたいなのをしてるのかなと。まず自分で対処できなかったら多分できないと思うので、ですね。面もあると思います。基本的にはテキスト、講義で必要なテキストを事前学習したり、講義内容を文字起こしして、事前に必要な知識を学ぶような教材になっているんでしょうか。基本的にだからもう知識習得型のコンテンツですよね。そもそも一応学習目標というのがあって確認していただいて、でそれぞれの中身に入っていって、コンテンツ中身が出てきて、それについての今度は、ミニクイズというか小テストがあって、その小テストに答えながらずっと追っかけていく。で
最後に本当は自己テストがあったんですけど、今回は自己テストいらないということで隠してあるんですけど、何回でも自由にやってくださいと。で、今回の教職実践演習の場合は、一応これを受けた上で、もう一件レポートの課題が一応あって、一応これを受けた後で、レポートを出してくださいねと。で、レポートは e ラーニング上でも出してくださいね。その後、次の授業の時に紙でも持ってきてくださいねという仕様になってます。どうか怪しいと思います。授業ではどういう活用の仕方をしているんですか、レポート。すみません。e ラーニングと対面授業はどういうふうなデザインされているのかなという気が一応ですね、学部共通のカリキュラムということで、ちょっと画面では見えないかもしれないですけど、こういう教職実践テキストというのが作られてて、先生用と学生さん用ですね、こういうのが発行されてまして、で、15クラスあるんですね、このeラーニングというかコースがですね、組が。で、それぞれに e ラーニングを受けるし、対面授業があって、でその実際の授業の回し方は先生を任せる。なるほど、なるほど。そのレポートをどう生かすかというのは先生に任されるということになります。いきなり聞きたいところから聞きたいんですけど、西本さんの取り組みはどんなふうにやってるか、ぜひ知りたいですね。反転授業とこれですか。そうですね。そこが一番おまけにあったんです。おかしいこと。色が変で大丈夫です。色が変ですね。非常に大したスライドじゃないんですけれども、実習演習での小規模な取り組みということで、何年ぐらいやってるのかな、今2、3年ぐらい取り組んでて、昨年度初めて、反転授業とジグソーというのを組み合わせでやり方っていうのをやりました。具体的に言うと、e ラーニング上で、課題を出すんですけれども、それを、エキスパートグループということで、グループ分けして、それぞれに違う課題を出して、で、ジグソーグループというんですかね、次のジグソーグループというのを対面授業の中でやる、実際に課題を出してで、その課題に対応させるということなんですけれども、そういうことをやったと。で、なぜそのことをやったのかっていうと、事前課題だけ出しとくとやってこない学生さんが多かったので、どうしようかなということを考えたところで、あなたたちにちょっと責任を負わせるというと変なんですけれども、一つでもパーツが欠けると、ちょっと次の授業で困るからねっていう、ちょっとネガティブな印象があるんですけど、そういうような、仕組みを入れたということが一つあります。それとあと、いろんな、授業方法を入れたいというのは一つ根本にはあります。どうでした？その効果でしょう。結局、アンケートは取ったんですけど、ちゃんとした評価をしたわけじゃないんですけれども、そもそもジグソーというものを知らなかったみたいなので、こういう方法があるんだなとかいう反応はあったんですけれども、あと、中身が分かりやすかったとか、結局自分が説明しないといけないので、自分のことを真面目に取り組んだとか、というような話はいただいたんですけれども、これもちゃんと裏付けたっていうデータはないです。10人程度なので。対面場面は当然グループワークですそうなります。はい。だから、エキスパートグループとは別のジグソーグループが実際の班活動の班になる。そっちも途中から班作ってます。はい。この、コマとは別で。そもそもこのプレゼンテーション演習、タイトルで分かると思うんですけれども、基本的にはプレゼンを最終的には何らかの、課題に対するプレゼンをするというのがあるので、そのためにグループごとにプレゼンをさせるようになっています。最終的には5年後の技術についてプレゼンするというちょっとアバウトな課題なんですけど、技術教育になっている話です。それに対する3つの異なる3つでいくと異なる中身的には例えば論理的思考とか対話とかシステム思考とか、まず最初その基本的な考え方の話を全部ピースをバラバラにしてとかやりました。で集まって個別に説明させるわけですね。そのグループの中でですね。
だから一応そのエキスパートグループで掲示板勝手に使っていいよって形で e ラーニングでやるんですけど、その中で最後にA4 の紙1枚ぐらいに簡単にまとめてきてねっていうところまでは言ってないんですよ。軸相グループとエキスパートグループってどういう違いがあるんですか、その辺の。エキスパートグループっていうのはだからその例えば A っていう内容に関しての、グループですよね。みんなで同じ A っていうものを一緒に勉強していくグループで、ジグソーグループっていうのはその A もいるし B もいるし C もいると、それぞれが一つのグループに入ってきて、で逆に言うとそのグループの中で A を知ってる人はこの人しかいない、 B を知ってる人はこの人しかいないっていうで、課題を解くためにはその3つがないと一応解けないようになって解けないことないんですけど、例えばなんか技術教育だったらアルゴリズムを調べるグループがある程度何人か複数いて、そのグループをばらして他のことを調べていった人と組み合わせて一つのグループを作って、で、意見を交わしながら一つのプレゼンを作るっていうようなイメージ。プレゼンは最終的な課題なので、今回は、そのなんていうかエクササイズというか、ちょっと全然関係ないような課題を挙げてるんですけれども、その課題にグループで取り組むために、それぞれ違う、エキスパートグループに所属して、勉強が依頼上で課題を挙げてという感じです。PDF を出し込んでますよ。色が入ってたんですよ。ああ、すごい。なんかそう、それが消えてるから。入ってない。5通ごとか書いてますから。5通は何ですか。オフライン通オフライン、オフライン通オフライン、どうしてですかね。意味不明なことがあります。いや、極力引っ張り出そうという。事前課題をやってこいっていう。なんか酸素がいっぱいの感じです。なんかじゃあトップ画面にとりあえずトップ画面に。いや僕が勝手にいろいろ聞いちゃっていいんですかね。誰もなかったら聞いちゃいますけど、学級通信の作成がすごい気になる。どんなふうにやるんだろう。ID1 的じゃないですか。そうです。なんか面白くないですか、学級通信。1時間とか。実際にはですね、もう大体の課題というかその中身いただいてたので、こっちでどうのこうのする余地はあまりなかったんですけれども、基本的に右側にこう流れがあるんですけど、ちょっと画面が見にくいな。基本的には実際に付属の先生が作られた学級通信での PDF で用意してあってですね、まずはそれをみんな見てくださいということで、eラーニング上で見れるようになっています。A から D4 つぐらいあったかな。それを見ていただいて、ここにある課題に取り組んでいくということになります。一応教職実践の、目的として教育的愛情とか学級経営が入っているので、こういうコンテンツを作ったということなんですけれども、2つ、課題が出てて、1つ目が、今までの4年生ですので、2年、3年生で、教育実習とか大学の講義とかそういうのをやってますので、そういうのを踏まえた上で、児童生徒の生徒理解についてちょっと考えなさいという課題が1つ出てて、それに対しての、この学級通信を作るという流れになっていると思います。A41 枚ですね。A41 枚でワードで作れということになっています。で結局それで作ったものを次の授業の回に持っていって、そこでまた授業をするので、結局eラーニングじゃ作るまでになってるんですね。ただそれも1コマ分ではあるんですけれども、じゃあなんか反転学習的にしてると結局課題を与えてその課題を作るところまでeラーニングということですね。でその後は授業でそれについて扱いますということですね。それを使って授業をディスカッションしたりとか。そうですね。グループワークしたり。そこはもう、各クラスに任されて、結局15クラスあって教員が30人絡んでいるので、ここは
1クラスに2人ですね、教員が絡んでますので、その人たちにも渡すということです。でも確かにこれまでこういうのって授業中やらされたりとか、後の宿題とかになったかもしれないけど、それを前にやるっていうのは、いいですよね。多分その説明がいる分、イラーニングじゃないと、前にやるとやりにくいと思われるから、そうですね。そこを生かした感じがしますね。こういう、わざわざこんなことした理由っていうのが一つあって、基本的に4年次の後期の科目なんですね。でも、卒論があるじゃないですか。タイミング的に卒論があったりとか、4年生の前半だと今度は教育実習があったり、採用試験の勉強というのがあるので、なんていうか、後期の科目なのになんか真ん中ぐらいでこうやりたいっていう授業なんですよ。なんか6月ぐらいから始まって12月までには終わるみたいな。そういうことをするためにこういう形式になったというちょっと背景があります。6月から12月ですね、12月には終わってしまうという形になっていますので、そういうのに対応してるわけですね。そうですね。そういうのもあると。教育実習とかあったら、カリキュラム全然になりますね。4年生は厳しいので。まだ聞きたいことはあるんですけど、いいですか？いや、した。ちょっと今なんかこう言ってますね。OK ですかね。はい、すみません、ちょっと通信が不安定になりましたが、はい、大丈夫です。そもそもなんですけど、西本さんは今どういう形で、どういう立場というか、どんなふうに支援されてるかデザイナー的に関わってらっしゃるんですか？だから、いわゆるアイディアではないと私は思うんです。若干、こそっとこう、入れ込んでいますけど、立場上はそこまでは言ってなくて、その教務委員会っていうのがあって、教務委員会の下にこのワーキングができてて、ワーキングの中で e ラーニングをやりたいなっていう話で、じゃあこういうのを作りましょうっていうので、大雑把な指示書、本当に大雑把なのがして、それを実際に作るという感じで、作るときにはあんまり何も文句は言われない。結構そこで自由に結構。じゃあ、そういう今まで学んだこととかをこっそり投影させて。そうですね、目標を明示したりとかされてなかったので、そういうのを明示してみたりとか、あとここにありますように課題がその学習者コントロールというか、ナビゲーションが一応あったりとかですね、だから一の一をちゃんとやらないと次はやれないようになってたりとか、あとその学習の流れを一応明示するように、右側のこのワードのありますよね、ああいうアートで作って、この e ラーニングではこうするんだよっていうのをちゃんとしっかり明示して、迷子にならないように入れてみたりとか、そういうのをしています。じゃあ、こっそりと連動した力持ち的になってるわけですか？コンテンツを作るっていう部分はあると思うんですけど、先生に実際にこう使ってもらう、運用してもらうっていうところってどういうふうに工夫されてるんですか？なかなか作っても皆さん、これまで e ラーニングとか授業に活用したことがない先生方だったら、どういうふうに使っていけばいいのかっていうのはなかなか分かりにくいのかなと思うんですけど、その辺の工夫とか戻る場面消えましたね。もしかして普通のリスナーとして入ってあるのかリスナーですね。まさかのこれどうしたの？主催者の権限を今ってどれが実質実質ですね。与えられたのか。ぶっちゃけ運用面っていうのでほぼあんまり私はタッチしてないですね。はいだから先生ごとに好き勝手やれるようなシステムを作ったというか、だから非常に面倒くさいことしてるんですけど、どうぞ入ってますよ。はい。来た。一応ここに学部として大規模っていうのがリンクがあるんですけど、これ開けてもいいですか？はい。変えてもらうと
資料ですね、こう下にあるんですけど、いわゆるメタコースでよく使われると思うんですけれども、メタコースを作ってあるんですけれども、すみません、メタコースってどういうことでしょうか。Moodle ですね、Moodle のコースで、メタコース2種類方法があると思うんですけれども、今回の場合は、一つの教職実践演習というコースにぶら下がれるように、ぶら下がるというか、その下に1から15組クラスがあるんですけれども、そのクラスにいる学生さんたちは自由にアクセスできるようにというふうになっているんですね。で本来であればメタコース作るんだったらメタコース1個作っちゃえばいい話なんですよ。特にこの大でもそういう運用されているので、最初は北先生にお願いしたときに、まず北先生がそういうツール作られてて、それで作られると、完全にそのメタコース1つしかないような形で、そのコースだけいじれば自由にできるというような形なんですけれども、それだと先生方が多分入ったときに混乱するだろうなというふうに思いまして、メタコースはメタコースで作るんですけれども、実際それぞれの1から15組というクラスは残してて、でそれぞれに先生たちとか所属する教員が全部紐付けられてて、皆さんは、メタコースで学習する部分もあれば、レポートだけは自分のクラスの中で提出するような仕組みになっています。依頼の中なんですね。だから共通の教材はメタコースに置いてあるんだけれども、実際に提出するのは、真ん中のレイヤーですね、教職実践演習というレイヤーで提出する。そうすると、そこについては教員は簡単に見れるようになっているというふうな工夫までしてあります。なるほど。ちょっと一つの e ラーニングコンテンツを同じものに対して別々の先生が自分のクラスのために管理することができるっていうことですね。で、一つ作ればいろいろなクラスで同じものを運用できると。できるようになってて、だから漱石的にはこの真ん中のレイヤーなんですね。実際皆さんが漱石で登録して登録されてくるクラスっていうのはこの真ん中のところで先生もここに紐付けられてるんですけれども、それと別にメタコースっていうのを作ってそっちで一つで運用するのは絶対楽なんですけど、先生はそれじゃ混乱するだろうということで、生徒が全員出ちゃうということですよね。そうですね。でグループ化とかもするとちょっとそれはそれで違う運用上のロスが出るので、こういう形に今回はしたと思います。実はここまでやったんですけど、今年は全部これ外しました。これ作ったところですか？メタコース1個に落としてます。まだ始まってないんですけど、6月から始まるので。メタコース1個で、全部1から15組の同学年の学生の活動、クラスの中に入るようにしました。そうすると先生は混乱しませんが、自分のクラスの学生誰だろうっていうのは分かんないですよね。先生方が個別のレポートが全部 e ラーニング上でちゃんと、採点とか、チェックできるようにしてたんですけど、しない。なるほど。紙で印刷して持ってこいって書いてあるんですよ。e ラーニングで提出して紙でも次に持ってきてくださいねっていうふうに指示されてるので、じゃあ e ラーニングで出す意味ないじゃんっていう。それ何ですか、保管版として出される。ちょっと最初のその意味は分からないんですけれども、別に E で提出する意味はないのかなと、課題だけちゃんと見せて、そこでなんていうんですか、出さないと次に進めないとか、そういう話は別として、最終的な課題としては、次の時間に紙で持っていくので、結局、先生方もそれを採点する行為は e ラーニング上ではしない。なるほど。じゃあ、メタクラスっぽいんですよ。なるほど。じゃあ実質は基本予習と事前課題を作る作業を e ラーニングでやってるっていうことなんです。そうなると思います。実質の話ですよね。うまく活用できればっていうのもあるかもしれないですけど、実質の授業で言ったらそれが一番今。結局みんなそれぞれ好きなようにやれるようになっていて、好きなようにやってたという状態ですね。だから e ラーニング使いたい人は使えるようになってるし、使いたくない人は使わなくてもやれるようになっていると。その協力的な。そうなんです。バラバラですか。でもなんかいい使い方をしている先生のその使い方とかうまく横展開で共有できればいいなというふうにそういうふうになってると思うんですけど、難しいですね。結局3
30人もいると難しいんじゃないですかね。ワーキングとはまた別だし、共通のカリキュラムを作った時点でなかなか難しいのかなと思いました。最初の方の書いてあった花ボタンを知りたいです。花ボタンって何が正解ですか？ちらっと言ったと思うんですけど、ですね、要は、学生さんたちが自分たちの今まで学んできたことの振り返りということでチェックリストをかけてるんですね。でそれぞれだから4年生全員がほぼ全員がこうチェックリストをかけたということになるんですけれども、その中で、要はケーブ実習に取り組んでるわけですけど、その中で例えばなんかイエスノー、ちょっとイエスノーなんですね、チェックリスト的にはですね。ただ児童生徒の実態を踏まえているかとか、いうのはあるんですけれども、授業の狙いが簡潔に示されているかとかですね、なんか基本の部分でノーって答えている学生さんも結構いたりしてですね、これのデータってちゃんとフィードバックすれば、当然 FD にもなりますし、これは学生の現状反映だけど、授業に、学生が受けてる授業ではないと思います。今までの学びに対してです。基本的には教育実習ですね。自分が教育実習でやった授業の中でうまくやれたかどうかっていうのを基本的にチェックリストかけてるんですね。で分析対象とした指導案っていうのが自分でまず選ぶんですよね。自分が今までやってきたことで。一応この中に一応入ってて、国語の中身だったりいろいろあるんですけれども、その作った指導案プラスその、実習でやったことに対してここにあるチェックリストをもとに自分ができたかどうかっていうのを反映してるんですけれども、できたかっていうよりそもそもそういうことを設定をしてたかどうかっていうチェックリスト結構多いんですね。指導案の中にこれが正しいかどうかは別として児童生徒が学び合う場面があるかとかですね、主体的に活動する場面があるかとか、そもそもそういうので、イエス・ノーっていうのがついてるんですけれども、そういう部分ではなんか傾向が見れるなと思って、学科ごとに違いますし、傾向が。そういうデータが、2年分はとりあえず溜まってるか、全学年分は。下から2番目の、児童、生徒が分かりやすい発問や指示を準備しているかっていうのが、半分ぐらいノーっていうのは、なんか結構あかん感じで。そもそも準備してなかったっていう話ですからね、問題はありますよね。やった結果、やっぱりその準備不足だったと感じたならまた別ですけれども、これはうまく振り返りができたっていうふうにも捉えられないことはないんですけれども、これに関してもう少しケアしてもいいんじゃないかなっていうデータにはなるかなと。なんかあれですよね、でも本来ならこの場の先の追的に先にやりたい感じですよね。そうですよね。だからこれをなんかその先に持っていきたい気がします。ですよね。レベル1は何ですか？レベル1って単に学科トリックでいうレベル1にあるレベル1じゃないんじゃないですか。レベル3か行動変容、その前にもしなんか科目で習っているとしたらですけど、学生に聞いてる時点でレベル1って話もあるけど、でもやったってことだったらそんな気がしますけど、結局そうですね。適当に付け加えたんで怪しいですね。確かに3のような気がします。3も含まれますね。でもこれせっかくやからなんかまとめて発表してください。だから、少なくともなんか企業かなんかにしようかなと考えてます。で、こういうメリットがあるよという。こういう大規模データなかなか取れないなと思います。ひっそり取れてるところは本当です。ひっそり取れてる。これはでも LMS のいいところですね。そうですね。サクッと出るわけですね、これ。サクッと。普通にフィードバックで。フィードバックかな。手で採点してる先生たちにはできない意見ですね。教育実習が終わった後にすぐこう入通そうじゃなくて、結局この教職実践演習のコンテンツの中なので、あくまでその4年生になって
まあ、4年生でも教育実習行ってるので、3年と4年で行ってるのかな、その3年と4年で行った実習の中で自分が分析対象とした指導案の中身ということになりました。一定数とは限らないです。なるほど。4年生はちょうど今行ってる時期なので、これはいつぐらいのやつかな。おそらく10月ぐらいにこの授業はあるんじゃないですかね。まあ、一応イラニウムなんでいつやってもいいよというふうにはなってるんですが、まあ期限を考えると10月ぐらいなので、まあ、実習行ってすぐということではないです。なんかいくらかのタイミングで継続的にこれチェック活用して、まあ、ただなんかデータ収集するだけじゃなくて、なんかその実習のサポートとかに使えたりとかしたらいいですよね。ちょっと文化やって返したいなとは思ってます。発展性はありそうな気がしますね。一回ちょっとトップに見ましょうか。じゃあというか、なんか最後にすごい本質的な感じで、本質っていうか、そこあれですよ、教育実習の振り返りと模擬事業案作成っていうのをぜひ、そこの話ですよ。コアなんですかね、これ。ざっくり。コアじゃないんですか。超ざっくりなんですけど。まあ振り返れたっていうのは非常にコンテンツとしてはコアになると思うんですけれども、こっちで作ったコンテンツとしてはそのチェックリストを、フィードバックでデータを収集できるようにしたっていうことと、結局指導案の作成用に何ていうんですかね、そういうひな形を用意してウェブ上に上げて、それをもとに記入する、そういうコンテンツを作っただけですので。南部って何ですか？南部先生の多分チェックリストだと思うんですけど、ちょっと調べたんですけど、出てこなくてですね。新潟上越局だ。南部先生、北部ざっくり、いや、探しててですね、ハテナマークつけて探してたんですけど、出てこなくてですね。この指導案の作成に関することとかですね、授業技術に関することとか、その教育実習の観察用のチェックリストみたいなのが作られてて、それをもとに構成したというふうにちょっとうろ覚えがあったので、そのチェックリストをもとに振り返りをさせるというコンテンツということです。さっきのその学級系のやつとあまりイメージは変わらないです。チェックリストをかけないと次に進めないようになってて、チェックして次にその分析した内容をワードにまとめて、それを入れないと次に進めなくてというような感じですね。で最終的に A41 枚にまとめて持っていくと。これはその教育実習をやってる最中にやるんですか？終わってからちゃいます。はい、終わってからだと思います。教育実習中にはこんなことしてる暇ない。暇がない。なるほど。缶詰ですね。いや、なんか日々のeラーニングだからこそ、これはポートフォリオがあれば多分そういうのが使えるんだと思うんですけどね、個人的には。終わってからやるのか。終わってからと次に生かす機会がないですよね。せっかくだったら何回か重ねればいいですね。その実習先の先生も含めてですね、ポートフォリオでやり取りできればいいんでしょうけど、昔ありましたよね。ポートフォリオにその書き込むのは業務の内容なのかとか、業務時間内になるのかとかですね、そういう問題が考えられて、それを授業実習とかつけるのは業務の内容なのかっていうことと同じじゃないかな。時間が残るので、ログが残っちゃうので、いろいろと問題が出てくるみたいですよ。労基署とか。そういう問題ですよね。変な時間にやってるとか。そうですね、そういうのも含めて。まあ、一部の話ですけど。えらい落としちゃうんですね。ポートフォリオだから逆に変な時間に働いてるのがバレちゃう。ちょっと関係ない話ですけど。アリバイというか。そんなツッコミが出てる。なんか
ポートフォリオ使わなくてもなんか Moodle だったら掲示板とか使ってなんかみんなそれぞれ言っている教育実習振り返る内容をアップしてもらってこう相互コメントするとかでも結構なんかそうですね、できそうですよね。つながりができればいいと思うんですけど、なので、今回その教職実践習というのが一応3年目なんですけれども、来年から教職実践基礎演習というのが1年生2年生対象に始まるので、そういうところをそういう場にしてもいいのかなという気もしますし、ちらっと1枚目に書いてましたけど。なるほど。結局、教員になるつもりがない学生さんが多いという現状もあるので、そういうのを少し学校に向けさせつつ、そういうのどれくらいなんですか、なんかそういう人って。数字は多分出てると思うんですけど、ここに今、教育実習行かれてるじゃないですか、学生さん。ちょうど今言ってるんですけど、そもそも企業で泣いてもらってる学生さんが実習に行ってるとかいう状況もあるので、何時に行かないと免許取れない、単位取れない、単位じゃないでしょ、卒業できない。教育実習って必修なんですか？一応必修です。その家庭によりますけど。そうなんや。主戦、副戦っていうのがあって、副戦を放棄できるんですけど、主戦は絶対放棄できないので。そんな無駄なことやってるんですか？なんかいろいろコストを使ってその行った先の人の、そうですね。いわゆる協力校の場合はそうなります。移動生徒並びに先生とかのコストを使ってそんなものことやってる。教員にならない人もいるわけですよ。その時点で。それはなんか放棄できるようにできひんのかな。だから0年だったらできるんですけど、いわゆる普通の家庭では免許取るのがもうマストな卒業要件なのでダメです。なんという僕なんてあれですよ、教育学やったけど何もしなかったですよ。教育生じゃないからですね。そうなんですね。いや教育学部とはいえ。小林先生も教育学部ですし、僕も教職ないです。何もしてないです。潔いです潔い一切根幹に関わるからですね、一応教員生が。ならなくてもいいとなると、じゃあいらないよねって話ですね。ちょっと本題にそろそろ時間も来てるんですが、皆さんちょっとご質問とかいかがでしょうか。もしでしたら最後1問でもお受け付けしてですね、僕が完結伸ばすとは思うんですが、ちょっと先ほどちょっとご紹介が遅くなりましたね、根本先生から先ほど運用の話の部分で運用にも工夫があるということですね。ありがとうございました。ということで次の行に移動します。はい、いってらっしゃいませ。わかりました。じゃあ大丈夫ですかね。とりあえず1回じゃあこの辺で今日の録画は切らせていただきたいと思います。ランチョンセミナー第237話は第2弾教育学部における e ラーニング事例と題しまして、西本さんに発表いただきました。西本さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。